いらっしゃいませ。どうも、ミルカです。はい、今回はこちら。じゃじゃん。モンストの山竹ゼロさんにクラマさんを連れて行ってみました。で今回、自軍に1体と、フレンドワークさんに1体連れて行きます。よろしくお願いいたします。ではでは行きましょう。はい。で、今回ちょっと録画の方ができておらず、2ステージ目からのスタートになります。よろしくお願いいたします。で、なるべくわかりやすくクラマさんに当てていくようにしています。で、クシナダさん、いや、あとは、青の村雲さんで、打つときは、なるべくクラマさんの友情に1個分当てれるようにもしております。で、見ての通りなんですけれども、このお兄ちゃんとかの雑魚処理も結構早くできちゃいます。当てに行くだけで。で、クラマさん自体は大体貫通なので、まあ、簡単に友情も、そらそらこんな感じで当てに行くこともできますよね。はい、3ステージ目いきます。で、ここも同様に、まあ、ひたすらクラマさんに当てに行くようにしていきます。ズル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 って感じでね。で、鬼以外のその硬い子たち。まあ、鬼と、あとここで言う平野清盛さん。も、まあ、カンカンで倒していくと、まあ、数体ほんの1、2体倒せるかなっていうぐらいだと思うんですけれども、クラマさんの友情を当てに行くことによって、まあ、全体的にうまく削れるので、かなりステージ進みも早くなるんじゃないかなと思います。こんな感じでね。で、山竹ゼロのステージが、ステージ4までは、中ボスがないので、沖田くんだったりだとか、平野清盛さんだとか、以外の、雑魚ちゃんたちも倒していかなきゃいけないので、クラマさんの友情がかなり助かるんじゃないかなと思います。で、4ステージ目に行きます。で、ここでは、村雲ちゃんがね、いいところにいたので、そのまま、ボスへダメージ与えます。であとは、友情コンボ。ズバッと当てるだけで結構削れちゃいます。ボスへのダメージも、なんだかんだで78万、与えられますね。で、ここからは、中ボスを倒せば周りの子たちも逃げていくので、なるべく早く、中ボスを倒すようにしていきましょう。で、第5ステージ目いきます。ドン。で、第5ステージも、メモも同じで、クラマさんに当てるだとか、あとは中ボスにもちょっとこう当てていく形をとっていきます。ちょっと今当たらなかったんですけども、そういう時もあります。で、無理やり当てに行くでもなくても、まあ、最悪、ザコちゃんの処理ができていればと思います。で今回動画としてちょっとわかりやすくお見せしたかったので、友情コンボにこうたくさん当てるようには、しておりますので、そのように見ていただければと思います。で最後、クシナダさんでちょっと上、関して下に降りていって、ボス行きます。はい、ボスです。この時点で3分49秒、かなり早いかなと思います。はい。ではボス1ステージ目行きます。最初、クラマさんなので、靴、のこう踏みながら、クッシーを引っ張っていきます。ズルズルズルっとこんな感じです。で、ここちょっともう村雲さんが、ちょっと留守番状態になっちゃってますが、もうそんな感じでいきます。で、お次のクラマーさんで、ちょっとこう、クッシー当てながら、友情当てながら、こう、ズルズルズルと倒していきます。よいしょ。で、アビリティで、マインスイーパー M もついてるので、地雷もどんどん拾っていっていいのかなと思います。ここで友情当てて終わりです。友情当てるだけでこんだけ食らっちゃいましたよ。すごいですよね。まあ、2体分だとしてもですよ。次、ボス2ステージ目いきます。で、ここで、靴の敵をちょっとこう踏みながら、敵全体を処理できればなと思って、最初撃ったんですけれども、はい、見ていただければと思います。ここでまあ全体的にこう踏んでいって、まあ、これで全体の敵はまあ処理できたかなと思いきや、ここで倒しちゃいます。390万ですね。なのでまあ1ターンで抜けてしまうということでした。で、ここさ最後か、最後ラストステージいきます。ここで最初は村久保ちゃんちょっとまたお留守番してもらうんですけれども、ここで性質使います。縦で撃てばよかったかなと今思えば思います。こ
これで右側の靴の甲に当たればもうちょっとダメージ与えれたかなと思うんですけれども、240万、だいたいここでザコちゃんたちは一掃できるので動きやすくなります。あとはもうクシドルさんの SS で終わりです。ドン、ありがとうございます。はい、ということで、今回はこんな感じでした。山竹ゼロさん苦手だよって、生放送の方で結構いらっしゃいましたので、まあ、今回一体でもね、フレンド枠さんでもその、とくらまさん連れて行ってみるともうちょっと簡単になるんじゃないかなと思ってこの動画作ってみました。でぜひぜひ次回山竹ゼロさんが来た時にはくらまさん連れて行ってみてください。ではでは、以上ミルカでした。ではまた。